青ハロ除去。星好きの皆さんこんばんは。今日は天体写真の青ハロ除去、これをやっていきたいと思います。この動画を見ることで青ハロの除去、緑色の構成の処理、これができるようになります。またこの動画を応用していただくと赤ハロの除去、パープルフリンジの除去、これらもできるようになりますので最後までご覧ください。この天体写真はズームレンズを使って 300mm ぐらいで撮影した干潟星雲、三列星雲付近の天体写真です。火星も写ってるんですけども、何年も前に撮影した写真になります。青ハロが盛大に載っています。もしこれをですね、強調してしまうと、青ハロがものすごいひどい天体写真になってます。恒星の外側は青で、それから内側に向かってちょっと薄くなって、水色が出てきて、最後に白の恒星と、このような形になってます。それでは青ハロ除去の画像処理をやっていきます。まずはですね、この天体写真の中から一番明るい星を探して、明るさを255弱にします。この、これ火星ですけども、これでもいいかなと思うんですけど、これを大体ですね、レベル調整してですね、大体カラーバランスを大体合わせておきます。で、明るさをちょっと上げて、220ぐらいにしておきます。で、背景もですね、黒つぶれしないように、今回4、50ぐらいにしておこうかなと思うんですけど、こんな感じで220に揃いました。背景も4、50ぐらいにしておきました。青ハロ除去はここからスタートになります。ここから青ハロ減散マスクを作成します。RGB 分解します。RGB 分解しました。で、B チャンネル青なので B チャンネルを複製しておきます。B チャンネルを複製しました。1枚目の B チャンネルから R を減散します。複製した B チャンネルから G チャンネル、これを減散します。この B チャンネルから減散したこの2枚を比較名で合成します。あとは閉じておきます。レベル調整で最大値側を絞ります。すると星雲の部分が浮かび上がってきます。この星雲を最小値側を上げて慎重に星雲を消します。星雲が消えたら最大値側をデータがある付近まで戻します。これで青ハロ減散マスクが完成しました。それでは青ハロを除去していこうと思います。青ハロ減散マスクを適用させてカラーバランスで青色を下げていきます。このぐらいでいいかなと思うんですが、ちょっとうっすら青くなってるんですけど、こんな感じですね。完全に消してもいいんですけど、若干そうなると不具合が出てきます。っていうのも、これちょっといっぱい下げてみますけど、この周り若干青いのがわかるでしょうか。マスクがかかっていない外側ですね。よく見るとうっすら青いんですね。
先ほど青ハロ原産マスク作るときに、レベル調整で星雲に影響出ないようにした結果、うっすらちょっと青いとこ残ってるんですね。ですんで、自然にするには若干青さが残ってるぐらいの方がいいかなと思います。こんな感じで。うっすらこの辺まだ青いかなと。このぐらいでいいかなと思います。その方が自然になるかなと思います。で、これで OK ですね。これで青ハロが除去できました。が、しかし、今度は青色を薄めたので、今度は緑色、次に強い緑色ですね。それが残っています。緑色の構成のカラーバランスを調整していきます。緑色の原産マスクを作成していきます。RGB 分解します。RGB 分解しました。今度はグリーンですね。グリーンの方を複製しておきます。で、1枚目のグリーンから原産 R を原産しておきます。で、2枚目のグリーンからブルー B を原産しておきます。で、この2枚を比較名合成します。これでグリーンの原産マスクができました。そして、レベル調整で最大値側をデータのある付近まで上げておきます。で、今度は背景側は特にいじりません。このままでいいかなと思います。それでは緑色の構成のカラーバランスを調整しようと思います。緑色の原産マスクを適用させて、いくつかやり方があるんですけども、まず一つ目は、緑色のカラーバランスを下げるというやり方です。で、こう下げていきます。でですね、こうマウスを合わせていただいて、だいたい赤色と同じぐらいまで下げると白っぽくなりますね。で、これぐらいで同じぐらいになってますけども、そうすると緑色が白い星になって調整されます。これが一つ目。緑色の構成の調整の仕方二つ目は、青色を上げていくという形ですね。青色を上げることで、少し水色っぽくなりました。これもまた自然かなと思います。このやり方も一つあります。緑色の構成のカラーバランスの調整三つ目は赤と青を上げる形ですね。こんな感じで上げていきます。緑色は、緑と言ってもですね、これ、黄緑色ですけど、緑は青と黄色を足すことで、緑色が作れますよね。で、これ黄緑色になってますけども、緑色っていうのは、RGB、色の三原色で言うと、赤と青が足りてないと。赤と青と緑を足すと白になりますんで、それで白っぽく見せるという形ですね。若干で、ただこれ、星が大きく見えやすい形になります。で、今回はですね、緑色を下げておこうかと思います。緑色を下げて赤と同じぐらいの明るさまで下げると。そうするとちょっと構成がちっちゃくなるので、その方がいいかなと思いまして、この辺はですね、お好みでやっていただければいいかなと思います。これでだいたい合った形ですね。緑と赤が同じぐらい。で、若干青がうっすら青いという形です。これで青ハロの除去ができました。では、ビフォーアフター見ていこうと思います。こちらが処理前、こちらが処理後です。このように処理ができています。もしですね、強調処理するとですね、こっちに同じだけ量を足してみると、こんな感じになっちゃいます。ですけど、青ハロ除去後の写真では、このぐらいに収まりますね。こちらの方が自然かなと思います。この辺は調整してもらえばいいかなと思います。これは3列線付近のビフォーアフターです。構成の周りだけ薄く処理できてます。星雲の部分は影響を受けてないですね。これも同様に色を足してみると、
ちはこんな感じ。で、処理後の部分を強調してみると、こんな感じになりますね。で、これは干潟星雲付近です。で、これもちょっと強調してみましょうか。こんな形になりました。こっちの方が自然ですよね。こんな感じです。今のヒストグラムはこんな形になってます。ちょうどこの構成の部分、ここの位置がピタッと合ってますね。で、ここの、よくここが緑色が突出したりするんですけど、そういうのも抑えられて、ちょうどバランスが良くなってます。こういう状況にしてからですね、強調処理とか、色付けとか、星雲マスクを作って色をつけていく、強調するとか、カラーバランス調整するとかすると、最終的に画像処理がすごくやりやすくなるかと思います。天体写真の青ハロ除去でした。ありがとうございました。